この少年、愛情連太郎の運命の人はなんと100人！もう選び放題、好き放題！彼は数奇な運命を背負った一人の少年と、その100人の運命の人たちの壮大な愛と感動の物語！これっぽっちも反省がないな、この諸悪の根源は！皆さん、カップルの倦怠期は付き合って3ヶ月頃から訪れるそうです。連太郎に染められるし、恋する乙女の調理論、ケンタッキーに打ち勝つ薬、付き合ってまだ3話目なのに、ごめん失敗したのだ。言っとくけど、私は別に連太郎先輩以外と慣れ合うつもりはないから。全身に走る激痛おめでとう。あなたに私と付き合う権利を差し上げますわ。私、その顔を見られるのが苦手で。すごいね、愛情くん。でも、これ以上を幸せにできる確証がって。確証なんてものはないけど、俺には死んでもみんなを幸せにする覚悟しかない。ありがとう。生意気でいいとこなんてない、私なんかに。ずっとそばで応援したいってそう思ったんだ。つまり愛の力。レンタロウ俺の持つ全ての生命をみんなを幸せにすることのために費やしてみせる所存、よろしくお願いします。